シマールファクトリーシマールファーです。今日はコペンの、イオン対策ですね。後ろの方から聞こえるパチンパチンというこの音、わかりますか？これアクティブトップとルーフの何か干渉してるのかと思ってるんですけど、そうでもないみたいで、今睨んでるのがここの後ろのボードを止めてる金具が振動で鳴ってるんじゃないかと思っています。皆さんのコペンはこの音鳴りませんか？前の白いコペンの時は同じようにそこ対策してたのでこの音鳴ってなかったんですよね。だから多分このボード、後ろのボードだと思うんですよね。この後ろのボードを外してですね、ちょっと対策をしたいと思います。はい、それでは後ろのボードを外していきたいと思います。まずはルーフを半開きにします。はい、半開きにした状態でこのボードを外していきます。クリップが縦に2箇所左右に取り付いていますので、このクリップを外していきます。このクリップは多分この真ん中を押すだけで外れると思います。どっか行っちゃった。どっか行っちゃったね。どこ行ったかな。はい、今クリップを4箇所外しましたので、ボードを取り外していきます。外すことができます。はい、外したところです。自分でも忘れていたんですけども、すでにここの間にはこのようにフェルトを挟んで対策済みでした。それでもなおかつになっているということは、おそらくステーの取り付け部分ですね。こちらはだけ対策をしていなかったので、このステートの取り合いの部分だけ脳震対策をしたいと思います。はい、それではここにフェルトを貼っていきたいと思います。板を戻していきたいと思います。クリップを戻していきます。クリップはこのピンを外した状態で先にこれを閉じて差し込んで、最後にこれを差し込む。こういう形でございます。それでは市場にかけたいと思います。果たして音は消えるんでしょうか。いってきます。後ろのボードが音源じゃないかと思って、防振処理を施したんですが、なんと消えません。全く変化ないですね。はい、バチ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 。これどこが鳴ってるんだろう。
よくわかんないんだけど、ルーフの接続部分できしむような透明性、透明してるんだよね。で、今出る状態でここを押さえると消える。ここに何かを貼るしかないのかな。なるじゃん。止まる。ここを押さえると止まります。ここになんか防振剤を貼るしかないかな。こういうこと。はい、ここに貼る材料を買ってきました。制振剤、オーディオとかのベストニングなんかに使うような材料ですかね。はい、とりあえずこちらの鉛を貼り付けたいと思います。全部鉛テープ付き。これでしょう。軽量化してるのに鉛を貼るっていう、そういうのがないですか。完璧性を作るっていうのはそうなんです。音乗らないですね。それでは市場に行ってきます。音直らないですね。どうなんだろうな。もう一回音源から探さないとダメですね。羽かもしれない。このビスのちょっと長い版があったんで、ちょっとこれを試してみたんですけど、貫通しちゃう可能性があるので、長さを確認します。バチバチは治りました。ようやく治りましたね。ああ、快適だ。長年悩まされたこの音に解放されました。よかった。音源を疑う場所に
疑うよりまずアフターパーツのことを疑うのがやっぱり筋ですね。後付けしたところから何かしら不具合が出るっていうことですね。やっぱり純正はしっかりしてるってことですね。みんなのコペンからは音鳴らないわけですね。 GT ウィングをつけてる人の特有のことなのかもしれません。とりあえず収まってよかったです。今回もご視聴いただきましてありがとうございました。